都は昨年10月10日に開催した自身の22歳の生誕ソロライブの後、悪性リンパ腫の治療のため活動を休止。今年4月に寛解を発表し、SNS 投稿やエビ中のメジャーデビュー記念日ライブのプロデュースなどの活動を再開していた。今回公開される映像では、5月に加入が発表された新メンバーを除く真山りか、星名美玲、柏木ひなた、小林果歩、中山莉子と安本の6人で、歴史こと池田隆が提供した2017年発表の楽曲、七色を歌っている。なお、私立恵比寿中学は8月21日と22日に恒例の野外ライブ、ファミエン2021、を神奈川横浜赤レンガ倉庫特設ステージで開催。このライブでは、新メンバーの桜木真奈、小久保優乃、風見和歌が初のパフォーマンスを披露する。